来ました。どうもベトナム住みます芸人 WC のカズです。よろしくお願いします。はい、来ました、私今バンコクに来ております。トゥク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 います。今日来たのはワットパクナムにやってまいりました。ワットパクナム、宇宙のようなお寺みたいなね、紹介されてますけども、ちょっとずっとここ来たかったんですけど、なんかあの改修ですか、なんか工事もやってたみたいで、もうそれも終わったし、はい、やっと来ることができたんで、早速中入っていきたいと思います。行きましょう、レッツゴー。ワットパクナム、日本語で書いてある。こちらね、これが有名な絵ですよね、天井の。これを生で見たいと思います。もう日本語で緑ガラスと50m1階です。お土産物屋さん、素晴らしい素敵なお寺に出会いました。いや、ワットパクナム、これは来てよかった。ちょっとだけね、移動が麻生区の方から移動してきましたけど、ちょっと1時間ぐらいかかりましたけど、はい、来てよかった。最高だ、めっちゃ綺麗です。大仏様の後ろ姿、背中だ。すごいですね。これがタイですか。これがタイですね。風景も相当高いマンションがいっぱいある。わあ、今まさに描いてるところですね。まだ塗りが薄いっすもん。え？すごい、一瞬だけのクラブミュージック、すげえっす。これでっけえ、すごいです。個性がありますね、お寺の中に。素敵です。バンガシウスです、ナマズじゃなくて。これはやばい、すごい。この辺一帯全部いますね。タイといえば、バンコクといえばウィーケンドマーケット、ナイトマーケットもいいですけど、ウィーケンドマーケットです。これはもうバンコク来る旅に行ってるんですけど、ね、いろんな安い T シャツとか結構おしゃれなデザインのものも売ってあるんで、
それを買いに来ましたけど、まあとにかく暑い。 BTS でね来たんですけど、モーチット駅か、モーチット駅まで来て、そこから歩いて10分もかかんないかな、目の前にある公園の中に入っていって、ね、やっぱこれですよ。相当でかいんですけど、こんぐらいの規模のねやっぱりマーケットがあるとワクワクしますよね。行ってみましょう。いやー、やべ、いきなり寿司。もう行ってないか。で、こっからました。いきなり古着エリアみたいなね。やべえ。でもこれですよね。やっぱこれがいいよね。もう昔来た時はこの今僕が歩いてるようなところも人がごった返してたんですけど。やはりまだまだあれですかね、全盛期にはちょっと届かないですかね。でもやっぱワクワクしますわ、これ最高だ。まあ来て早速ですけど、ちょっとトイレ。めちゃめちゃ画期的な、もうそのまま流れて、こういう観葉植物とか、なんかペットとか、動物とかも売ってたりするみたいな、言いますよね。あ、けどやっぱまだやってないところもありますね。洒落てますわ、本当に。いいですね、本当こうやって。こうやって来れて最高です。やっとこうやって旅行に来れたことの喜びを今、正直めちゃめちゃ噛み締めてます。嬉しいですね。結構日本語の T シャツが売ってある。夢が叶う。やっぱいいよね、こういうのもウィークエンドマーケットのね醍醐味。飯も食えるっていうね、最高だ。タイの聞いてた。すごいな。バナナ、ポテト。あれの気もある。ココナッツ。バイバイ。出た。顔まに、顔まに何何みたいなやつだ。うまいんだな。買い物終わりました。まあね、Tシャツなんかね、買いつつ。ちょっともうちょっと夕方ぐらいから来る方がもしかしたらいいのかもしれません。正直めっちゃ暑いです。もし週末に、バンコクにいるようでしたら、ぜひこのチャトチャックの市場、ウィーケンドマーケットに来てみてください。結構ワクワクします。